さて、お次はワールド3。引っ掛けて進めば、箱フック。あったな、箱フック。箱ムック。ガシャピンですぞ。あれ、4個もいけんのか。と。そして、Y だっけ？懐かしい。落とされるってことはもったいねえなこれ。ジョーンパーチ、もう一個パーチ、こうかと、と、クリア、スムーズにいけてるじゃないか。オーキャンオールゲットするとパーフェクトボーナスがもらえるんだ。4を2箱。ん？ん？ん？何？登れない。超もったいない、もったいない、もったいない。これはちょっとリトライだな。とりあえずここに一つ置きますと。そして登ります。こうかな、そんな気がする。そしてこうか。でこうかな。やったぜ。どんどん上に登るんだ。ステージクリア。おかん、歩けっとだぜ。にりにりにりん、127枚。コスチュームが揃ってるからあんまいらねえんだよな。コスチューム変えていくか。失敗した。3かな。結構だ。んで、置こう。多分これで届くけど、これを確保するにはわざわざ飛び降りなければいけない。うん、大丈夫だな。間違えたな。あ、もったいね。とりあえずこれゲットしてから、これでも OK。こうかな。あ、こんな端っこでやっちゃダメだ。まあもう取ってるから安心してできるっていうのは大きい。こうだな。はい、全然楽勝ですよ。ニンニン、パーフェクト。悩まなければ余裕だぜ。ビーム来ちゃった。こうやって、こんな感じで飛ぶ、かな。よしよし。まあ、もったいないからリトライしよう。こうだな。ああ。なんだと。今のじゃダメだったのか。これでは飛べないよね。足りないよな。でってことは普通に登りゃいいんじゃねえか。箱フックとかいう台つけるからさ、騙されちゃったんだよ。よっ、こういうことだな。ほんと騙してくれたね。よくも、よくも騙したなーって。はい、楽勝でーす。こっちの方に登ったって大丈夫だよ。シーソーみたいに落ちたりしないよ。
なぜなら私の箱は物理法則を無視しているからです。だからついカメラ目線やっちゃうんだ。パーフェクトボーナス。ステージ5。なるほど。このままパーチ。パーチ。多分こういうことなんだろうな。リトライです。やっちゃった。あー、これ減ってないのか。いや、減ってるじゃん。トン。一個しかないから先こっちゲットしときゃいいってことよ。ウィン。ウィン。はい、OK でーす。あ、まだある。と、あ、そういうことね。失敗した。えっとね。こうやって。で、こうやって登れない。こうか。あ、上に行かなきゃダメだよ。なんてことしてんだ俺は。こう合ってんのかな。うん。よっと。クリア入りました。ステージクリアです。箱タンスを持っちゃう。残念だったな。私に手はないのだよ。足しか生えてない。足生えてんのっていう。ぬ、ん、ん、ん、4。適当に4ぶち込んでみますか。いっぱい使っちゃった。こうやっちゃうと上に行くための手段がなくなる。こうか。こうやって使えば消さずにいけるのか。届かない。ってことは、Y で帰って、こうか。トン。こうかな。まあ、もうゲットしてるから死ぬ必要なかったね。どうしようどうしよう。高さが足りない。これを作って、これを押す。で、こうだ。イヤッホー、クリア。ステージクリア。王冠オールゲット。さあ帰ってきた。
どんどん緑が増えていく。緑の星。だいぶ見やすく、おー復活した。九死が目覚めた。ってことはあとは長方形か。また新たな宝箱だ。おいこいつ欲しいじゃねえか。ん？話しかけたりついてこない今回。あ、ついてきた。ついてこれるか。入ってみよう。一人だけ。あまり増えないな。やっぱ宝箱を開けないとダメなのかな。ちょっとコスチューム変えるか。あらっぽ。箱ラップ。よよ、チェケチェケ、箱ラップ。箱漫画も読んじゃいましょう。虫が飛んできた。近くを飛ばれるとキュービーも少し気になるみたいです。キュービーも少し気になるみたいです。ふーんふーんふーん。ブワコ伸びるの早い。この3コマの手抜き感よ。別にこれが混んで凝ってるかって言われるとそうでもないけどね。よし行こう。